こんにちは、こんばんは、ネコピン仮面です。今日はですね、お知り合いのお友達からですね、YouTube 仲間からですね、関西の味、たこ焼き、ネギ、醤油味。要は、あれですね、たこ焼きですね。はい、これでーす。18個入りです。これ電子レンジですね。はい、なんか油で揚げるのもあるんですね、まあ、今回は、電子レンジでやっていきたいと思います。全部18個、まあ15個で、500ワットの電子レンジで6分30秒です。はい、これは後で、電子レンジで温めていきましょう。それとですね、 YouTube 仲間は同じお友達なんですけども、そこから送ってもらった、これですね、カンタのスイートポテトって言うんですね。これです。はい、これはですね、大分県産の甘藷。この甘藷っていうのはですね、普通、北海道の人は分かんないと思いますね。私もそうでしたけど、調べたらさつまいもの意味ですね、甘藷っていうのは。だから大分県産のさつまいも、カンタくんっていうんですね。これブランド品です、大分県で生産されるさつまいものブランド名がカンタくんっていう名前なんですね。間違ったらごめんなさいよじゃあちょっと中身見てみたいと思います。ちょっと待ってくださいね。よし、こんな感じです。じゃあちょっと1個、はい、こんな感じです。じゃあどんな感じなんでしょうかね。よいしょ、あ、こんな感じですよ。さつまいも、これ中に白あんが入ってるって書いてます。白あんって書いてるから、じゃあちょっと食べていきたいと思います。しっとりしてますね。あ、ほんとだ。これはちょっとほんとにキャラメルぐらい、あのしっとりしてますね。しっとりっていうか、粘り気があるっていうかね、美味しいですよ。はい、確かに、美味しい。電子レンジ入れてきました。大体、まあ、10個ぐらい丸くこうやって丸くして電子レンジに入れて温めてきました。はい、それではですね、どんなのか食べていきたいと思います。関西の味、ネギたっぷりたまり醤油使用。さあどんな味でしょうか。熱いなこれな。いただきます。美味しい。そのままでも全然、あ、タコ入ってましたね。美味しいですよ。はい、ちょうどね、この裏にですね、はい、アレンジマヨネーズと、マヨ七味たこ焼き、まあ、ちょっとうち七味なかったんでね、一味で勘弁してもらいます。ちょっと一味、七味がないんですね。はい、それでちょっと
てみます。こんな感じです。熱そうだけどやってみたいと思います。うん、熱い。めっちゃ美味しい。白手もんです。めっちゃ美味しい。美味しい。はい。ちょっとうちに七味がないんで、この間買ってきた山椒をかけていきたいと思います。はい、山椒かけました。はい。では、いただいてみます。ちょうど山椒待ってますでしょ。はい、いただきます。山椒だけなら弱いですね。だから一味と、まあ、七味の合わせ感じで一味と七味を、合わせてやってみたいと思います。これがそうです。こういうのが分かりやすいかな。はい、乗っかってますね。それではいただいていきます。これはグーですね。やっぱりあのからし入れないとダメですね。はい。あー辛い。でも美味しい。はい。今日はですね、たこ焼きネギ醤油味の、関西の味ですね。はい、たこ焼きですね。こだわりがあって、アレンジ、マヨネーズとうちは今七味と山椒両方かけて食べました。なかなかグーでした。はい、それとですね、はい、これですね、カンタク、大分県で生産されるさつまいものブランド名です。甘椒っていうのはさつまいもっていう意味ですね。の2つの紹介でした。とっても美味しかったです。ありがとう。しょぼこさんありがとう。さちさんありがとうございます。Thank you.